「五月という月は若い者だけに許された季節のような気がする」「私は一年中の時効にそう分け隔てをしない方で早春も良ければ晩秋もよくさみだれも好きならみぞれも嬉しいといった風だが青楓の上場として ボタン崩れるゅんを過ぎて勝負湯のあのかぐわしい湯に浸って緑の葉に包まれべに刺したその根に香る匂いを深く吸い込むと若々しい五月の木を強く感じる勝負の根ばかりではないシイの花口なしの花頬の花初夏には物の匂いの 強すぎるほどに,にうものが多い日の色もきつくなって若葉を直射する光はみじん容赦なく人の視力を刺激するそうした緑陽の節に進む時の移り変わりを私は来る年ごと仕事に喜んで迎えるのであった今でも五月の来るということに 若い自分からの習わしばかりでなくいつになっても新たを迎うる心に希望をかけて楽しからぬわけではないけれどもすぐその後から「もうこの季節はお前たちの待つものではないのだぞ」と誰か耳のそばで意地悪く言って聞かせてくれるような声を聞く。 意地っぱりの負けず嫌いで通してきた自分でもそれには苦笑しながらうなずくよりほかはないまともにさす若葉の光は美しいけれども今の私にはまばゆすぎる仕事をする時は視力の関係もあるから明るすぎる分は日が直に当たるのでさえなければ我慢できるだが 本を読むとか静かに物を考えるとかよし考え事をするのでなくても机によって体を休めているような場合は軒先に低く伊予すだれを下ろしてある京都風の住居が懐かしまれる初夏のキラキラした白い光は老来完成を楽しむ身にはつれなくさえ思われて 時わぎの影またそれに連なって若返での墓げそのこまやかに写すところを選んで机を据えられるような四畳半くらいの囲いめいた部屋が欲しい若葉の五月を張り替えて清らかな紙の障子越しに待つ私である。